僕は今ですね、小田急線で小田原まで来まして、実はこれから今 JR の切符を買ったんですが、出雲市、出雲市っていうのが島根県の出雲市ですね。実は僕の田舎なんですけども、出雲市まで、普通列車、鈍行列車で帰ってみたいと思っています。時間がね、どれぐらい何時間かかるか全然わかんないんですけど、とにかくゆっくりゆっくり帰ってみたいと思います。それでは行ってきます。町屋をちょっと改造したようないい雰囲気の居酒屋です。で、ちょっと料理を頼みまして、京都といえばこう京野菜を使ったね。これが万願唐辛子。万願寺唐辛子ですね。はい、京都の唐辛子の美味しいです。苦味がいいですね、これね、ちょっとお酒に合いそうな、すごい柔らかくてジューシーで口の中でちょっと溶けるような不思議な食感で美味しいですね。ちょっとね、外が雨でもまた風情がありますね。雨に合いますね、ちょっとね。知恩院の山門の下にいますね。ここがよく散歩がてら来てた場所で、すごくね、町より高い場所にあるので景色がすごくいいし、風が気持ちいいですね。聞こえますか？鳴ってますね。今、出雲市に着きましたね。電車の窓が開いたのでずっとこう外を眺めてたんですけど、ね、すごい懐かしい匂いがして、あ、帰ってきたんだなっていう感じでちょっとね、嬉しかったですね。イエイ。